おはようございます、橋本雅子です。さて兵庫県では兵庫いい県民というアプリを提供しています。皆さん知っていましたか？今日はこのアプリについて詳しくご紹介します。このアプリを作った県の担当者に詳しく聞いてみましょう。まずこの兵庫いい県民ってどういったものなんですか？兵庫県の出身者だったりとか大学生の卒業生、その勤務のした方とかですね、だから兵庫にゆかりのある方や兵庫に関心のある方などなたでもネットで登録ができまして、そういった方に懐かしいふるさと情報とかそういったものをお届けしまして、兵庫への思いといったものを育む、そういった制度で最新のニュースでありましたりとか、有名なライターの方が話題のスポットであったりとか県産の特産品といったものを情報を紹介していただいてまして、この情報盛りだくさんなアプリ、皆さんにどういうふうに活用してもらいたいですか？日々の情報の収集に使っていただきましたりとか、イベントをですねカレンダー形式で紹介しておりますので、帰省や旅行の際にその情報をご活用いただければなと。あと県の公式のアンテナショップで兵庫マニアというものがございますので、そういったところでも有効にご活用いただければなというふうに思っております。いつかは兵庫に戻ってくる、で兵庫に住み続けると、そういったようにですね移住定住促進、そういったものに少しでも小さくてもいいんですけれども、大事なきっかけとなるような、そういう思いで作らせていただきました。今日はこのアプリを活用していろんなところお出かけしますよ。どこにしようかな。あ、芦屋に可愛いお店があるみたいですよ。行ってみましょう。阪急芦屋川駅から歩いてすぐ、路地の奥にあるのが揚げパン専門店パイクと空です。こんにちは、いらっしゃいませ。こちらねアプリで見てこの揚げパンのお店って書いてあったんですけど、めっちゃ雰囲気かわいいですよね。ありがとうございます。店内でもお召し上がりいただけるようにカフェスペース用意してます。もちろんねお持ち帰りもしていただけます。美味しそうなのがずらりと並んでますね。ありがとうございます。うわー、いろんな種類もあって本当に丸々として可愛らしいことを。ありがとうございます。でよく見たら微妙に表面ね雰囲気違ってるんですね。周りにまぶしているのがお砂糖じゃなくて穀物粉って言って、じゃがいもとトウモロコシの粉をミックスしたのをつけて揚げてるんですけど、そうすることで揚げパンのパンの生地にね油が入り込まないで、あっさりとお召し上がりいただけるようになってます。芦屋カレーっていうのもあるんですか？芦屋カレーは牛肉と牛すじを赤ワインで炊いた後に甘辛く下味付けたのをフォンドボーのカレーの中に入れて、最後食感にねカシューナッツと松の実を入れて作ったすごくマイルドなカレー揚げパンになってます。いやもうそれください。ということで2階のおしゃれなカフェスペースで新作の芦屋カレーの揚げパンをいただきます。すっごい揚げパンというよりもごちそうやないですか。ありがとうございます。うわ、中のカレーが風味がよくってめちゃくちゃ美味しいな。こうちょっとコロコロっとねアクセントがあるなと思ったら、これがさっき言ってあったカシューナッツとか。そうです、カシューナッツと松の実とね、結構赤ワイン最後入れるのでね、すごくマイルドになって、アプリにも載ってたんですけど、笑顔の揚げパンプロジェクト、神戸市にね母子家庭を20世帯保護している母子生活支援施設、芦屋市にある、自立援助ホーム、そこの施設2カ所にお客様からの寄付を原資にしてて、月に一度なんですけど100円につき1個の揚げパンを届けるっていう活動をしてます。社会的養護を受けている子どもたちからまず笑顔にしたくて、その日を子どもたちがすごく楽しみにしてくれてて、美味しさと人の優しさとか温かさも届けてはるわけなんですね。僕が一番幸せです。そのお客さんの優しさを、感じることもできるし、お子さんの笑顔も笑顔の揚げパンプロジェクトともに広げていってください。頑張ります。さて続いては姫路にやってきました。兵庫いい県民アプリの中にあるこの防景亭、ここに行ってみたいと思います。播磨ゆかりの文人の資料を展示している姫路文学館、その敷地内に大正時代の日本建築防景亭があります。いやお
ち着きのある風情、これはどういったものになるんですか。はい、こちらの建物は大正4年から昭和5年にかけまして、あの姫路の実業家の浜本八次郎さんという方がお建てになった別邸になるんです。国の登録有形文化財に指定されている貴重な建物、早速その中を拝見します。茶室の中の方に入っていきます。失礼します、はい、この建物の特徴としては、はい、襖の取っ手ですね、これは真鍮製のちょっと鶴の形を、なんか遊び心感じますよね。そうですね、はい、失礼いたします、はい、どうぞ。はい、こちらが茶室になります。素晴らしい。お庭の眺めも良くて時間がゆっくり流れるようですが、特徴的なのは天井だそうです。お客様の座られる場所の天井、はい、それからあのホストが座る天井、お茶を立てたりとかおもてなしする側のものが座る天井っていうのがそれぞれちょっと分かれていて、こちらはあの船底天井って言われるような、でちょっとこう山形になってるような ね、 そうですね、はい、さらに奥へ進んでいくと、こちら和室になります。うわ、和室すごく広々です、はい、そうですね、広々として、お庭もよく見えますので開放感たっぷりになってます、ね、独特な存在感を放つ特大サイズの床の間や昭和レトロな照明、伝統的でありつつどこかモダンな雰囲気、至る所に細部へのこだわりが見て取れます。お庭がいい感じの塀になって見えますね。作りも凝っているし、材料も贅沢だし、純粋にロケーションとしてもすごくいいんですけど、実は一つ一つ見ていただくと、ね、なかなか面白いところが、はい、たくさんあります。実はこちら結婚写真の前撮りでも人気だそうですよ。兵庫いい県民アプリの中から情報を得まして、神戸空港にやってきました。こちらの展望デッキに新しい施設ができたそうなんですよ。行ってみましょう。テイクオフ。2020年9月にオープンしたのは、ミニチュア写真家見立て作家である田中達也さんの常設ミュージアムです。まあ、大きなパンをまあ飛行機に見立てまして、作品として展示いただいているようなところでございます。あの人気の、ね、ミニチュア作家さんですよね。はい、あ、そうですね。なんか見立ての世界とかって言って、はい、でこのブロッコリーの下を少し見ていただきたいんですけど、はいはい、あの腕組んだ男の人見えますか。わ、見えます見えます。もしかして、あ、そうですね、田中達也さんになってまして、はい、その方の作品がこの神戸空港に、はい、あると。あ、そうですね。展示室は展望デッキの東西2カ所にあって、こちらは神戸ゾーン。わあ、何ですかこれは。こちらは、うん、あの神戸の街並みをですね、見立ての世界で表現したっていうのがコンセプトになってまして、こちらがそのジオラマの作品となっております。すごい。神戸ゆかりの企業様にですね、ご協力いただきまして、はい、商品をですね使わせていただいているような作品になっております。明石焼きあるでしょう、お菓子のね、カンカンとかもあるし。さらに六甲山のその裏側には有馬温泉が裏にありました。すごい見立ての世界。面白い世界ですよね。面白い。一つのテーマパークとして考えておりますので、うん、ぜひともあの飛行機乗られる際はご利用いただいて、かつ乗らない方もですね、ぜひとも神戸空港の方に来ていただいて楽しい休日を過ごしていただけたらなと思います。じゃん、今度は私がミニチュアになっちゃいました。ブロッコリーって言うんですってね。ブロッコリーの大型オブジェ、わ、めっちゃいいかも。はい、ブロッツリー。楽しい。この兵庫いい県民アプリ、最新情報や地元の人しか知らない情報などライターさんたちが分かりやすく紹介してくれていて、とても参考になりました。皆さんもぜひこの兵庫いい県民アプリをダウンロードしていただいて、お出かけ情報チェックしてみてくださいね。